おはようございます。今日はタイトルの通りですね、超軽量バイクに乗って気づいたいいところと悪いところをね、今回ねお話ししていこうかなと思います。はい、ケンタ目線でいろいろ話していきたいと思いますので、軽量ロードバイクに憧れてるとか、どんどんバイクを軽くしたいこれからっていう人はですね、ちょっとね参考にしてもらえればなと思いますので、どうぞよろしくお願いします。はい、でね、ちゃんといろいろメモしてきました。はい、僕の場合はね、スペシャライズドのエイトスというバイクですけども、最近だとキャニオンだとアルティメイトとか、他にもヨネックスもめっちゃ軽いの出しましたよね。モンダとかいろんなバイク、軽いバイクどんどん出てます。7キロ台6キロ台ね、当たり前のようにどんどん増えてきてます。しかもねディスクで。そんなね軽量ロードバイク、僕実は今回初めて所有して、あれやこれやと乗り回したので、いろいろね話せることがちょっとだけねできたかなと思います。まずいいところ、走りの面でねいいところをね軽く話していきたいと思います。走りの面ではとにかく加速力、これにつきます。加速力がやばいです。5段階中星5ですね。そう、とんでもない加速力ですね。ちょっと踏んだだけで一気に気持ちいいスピードまで持っていくことができます。はい、これは別に軽いギアだろうが重いギアだろうが関係ないです。ちょっと踏めばバーンと一気にね加速してくれる感覚はもうたまらないですね。はい、ターボついてんのかなって思うぐらい速いです。軽快に走れるので、なんか自分が速くなった気になってしまうぐらいですね、すごくいい印象でした。はい、例えば信号待ちの多い街中とか、ストップ&ゴーが多い場所っていうのはね、ロングライドとか走っているとどうしても出くわしてしまうと思いますけども、そういったところで猛威を振るってくれますね。もうピューンと一気にこう加速してくれる。ああもう赤じゃん、よっこいしょよっこいしょってやらなくていいです。もうむしろ加速力が体験できるから、ありがとうございます赤信号みたいな、それぐらいのレベルでめっちゃ楽しい。上りに関しては当然いいですね。皆さんご存知だと思いますけども、上りはやっぱり軽いです。非常に軽い。 3%、4%、5% とかそういった緩やかな勾配はもちろんなんですけども、どっちかというと激坂で本領発揮っていう感じですね。ドマーネとかも結構乗ってて、激坂も何回も登りましたけども、軽量バイクの方が激坂で幾分か楽になってる感じは体感できるレベルでありました。はい、ただ 3% とかだとそんなに変わんないかな。もちろん軽いんですけども、より恩恵を感じやすいのは激坂、もうどうしてもスピードがもう10キロとかしか出ないようなところで、よいしょよいしょのこの一踏みが軽く感じますね。とても良かったです。下り性能どうかですよね。軽いバイク下りどうなのって気になる人も多いと思いますけれども、意外に良かったです。ヒラヒラしてなんかこうコーナリング怖いんじゃないかなと思ったけど、多分ねライダー次第ですね。それは当然バイクのね性能もあると思うんですけども、他のバイクと比べてもう圧倒的になんか下り性能良くないなっていうのはそこまで感じなかったですね。結構下りに関しては意外にいいじゃんっていう風に思いました。はい、エイトスの場合ですけども、ハンドルがやっぱりね軽いので結構しっかりとね握るようにはしてますけども、下り性能は悪くなかった。軽いバイクはいいぞというふうにね思いましたね。はい、そりゃそうだよね。ヒルクライムバイクだからさ、登って終わっちゃダメだよね。登ったら必ず下らなきゃいけないから、当然下りの性能もねメーカーさんみんなねかなり頑張って研究してると思いますけども、良かったですよ。はい、続きまして乗り心地ですね。乗り心地、軽いバイクってどうなの？僕はエイトスしか乗ってないんであれですけども、これはですねいいです。どうしてもこう硬いイメージとか突き上げがきついのかなと、僕ずっとドマーネ乗ってたんでその印象があったんですけども、思ったほど全然大丈夫でした。これでねロングもちょこちょこやりましたけど、要因はおそらくタイヤですね。乗り心地に関してはタイヤがかなり影響してるなと思いました。はい、僕の場合は 28C の空気圧をね激高というか、割と適正な感じ5ぐらいにしてるんですけども、乗り心地は非常に良いです。全てタイヤがマイルドにしてくれてるので、決してこうなんかめっちゃ肩疲れるっていうのはそこまで多くなかったですね。はい、だからもしかしたらこれが例えばチューブでタイヤもね 25C とかになると結構カンカンだと思いますけども、乗り心地っていう面ではフレームよりもタイヤと空気圧の方がやっぱり大きいんだなっていうのはすごく身に染みました。新型のドマーネもね注文してますけど、あれも ISO スピードもめちゃくちゃこうシンプルにして軽量化にしてるので、彼らも乗り心地はどっちかっていうとこっちだねみたいな感じの判断だったのかなと思いますけども、意外に良い。タイヤと空気圧次第です、乗り心地は。はい、そしてね個人的に一番感動したポイントはですね、走りの面以外の部分なんですけども、輪行です。もう輪行がとにかく楽、軽いです。縦型輪行あるじゃないですか、こういうやつ。
肩にみんなかけてね重い重いってやると思うんですけども、僕縦型輪行もねよくしますけども、もうここトップチューブのここをガシッと持ってヒュイって持ち上げるだけで軽々持ち上がる。もう全然苦じゃないです。重量が軽いっていうのは輪行でも役に立つんだなっていうのはすごくね知ることができてよかったです。これ電車輪行はもちろんですけども、飛行機輪行も僕バンバンするんで、飛行機輪行でもパッキングから、持ち運び含めてですね、非常に軽いロードバイクはメリットが多いなと思いましたね。続きましてデメリットの部分お話ししていきたいと思います。軽いがゆえに感じたこと、別にね気にする人は気にする、気にしない人は気にしないんだと思いますけども、僕が感じた細かな点も含めてねいろいろ紹介していきますね。まず平地ですね。平坦に関してはやっぱり巡航性能はあまり高くないかなと思いました。できるんですよ、45キロとか巡航。僕ターマックもね乗ったことあるんですが、ターマックとかと比べるとやっぱりこうキープする時にパワーが必要な印象があります。結構ちゃんと踏まなきゃその速度をキープするのが難しいと感じました。もちろんねホイールが今めちゃくちゃヒルクライム仕様なんで、変えることで多少良くなるかなと思って前もね軽く実験はしたんですが、多少変わるかなぐらいでですね、レースバイクではないのかなというような印象でしたね。例えばこう45キロ巡航でずっと走るような長いレースなんかだとちょっとやっぱ不利になっちゃうのかなと思っちゃいました。いかにこの軽さと、トータル的な見た目とかも含めて楽しむバイクなのかという部分がね強いのかなというふうに感じましたね。ヒルクライムレースなんかではかなりいいと思いますね。だからもしもオールラウンドに行くならハイトは少し高めのこのロバールであればラピーデとかの方が相性はいいのかなと思います。あとはですね風です。風もうめちゃくちゃ風飛ばされます。これやばいよ。特にフロントっすね。フロント軽いんでちょっとでも海沿いとか荒川とかめっちゃ風強い人だとブワーって風来るとブワーンって持ってかれやすくなるので、ハンドル周りもねかなり今回軽くなってるので、風の影響とか路面の影響をちょっと受けやすいなという印象はありましたね。少なくとも僕の持ってたドマーネと比べると、がっしり感はなかったかな。多少ヒラヒラした感じはありました。しっかりとねハンドルもグッと握ってればいい話なんですけども、風の影響が受けやすいです。あと僕の場合はこのハンドルですね、一体型のめっちゃ軽いハンドルをつけてたんですけども、最初軽すぎて不安でしたね。大丈夫かなこれみたいな。それは強度の問題じゃなくて恐ろしいほどハンドリングが軽いので、イメージで言うと SUV を今まで乗ってたのに急にめっちゃハンドリングが軽い軽自動車に乗ったような感覚ですね。それぐらいすっごくハンドリングが軽くてですね、今はもう慣れてしまって全然むしろ快適なんですけども、最初はちょっとなんかギャップがすごすぎて不安になりました。あとはですね、これ僕の問題なんですけども、こういう軽量バイクって細いじゃないですか。黒森とかもそうだと思うんですけども、こうねまたがった時に自分が太く見えるんですよ。すっごく太って見えちゃうんですよ自分が。たまにこう友達と走って動画とか撮ってもらうと、あれめっちゃ俺太ってねみたいな感じで感じてしまうぐらいですね、バイクに見劣りする体に見えてしまう。もしかしたらねちょっと太っちゃってるかもしれないですけども、細いバイク軽いバイクっていうのはですね、自分もそれに見合った体型にならなきゃなとすごいですね思わせてくれるというか思わされております。てなわけでですね、表をね軽く用意しました。分かりやすくするためにね、5段階中のね評価を出してみました。まず、上りいいと思います。星5与えてもいいんじゃないかなと思います。特にこの激坂があるどぎつい上りに関してはね、軽いバイクはやっぱ猛威を振るいます。そして加速力、これも星5を与えていいと思います。とても良かったですね。巡航性能に関してはホイール次第だと思いますが、少なくとも今現状の僕の状態だと星 3.5 とかそんな感じかなと思います。やはりエアロとかオールラウンダーなバイクと比べると多少踏んでるイメージがあります。僕の場合はねドマーネとか試乗したレベルの感じ方なんで、もしかしたらねもうちょっと上がるかもしれないんですけども、ホイールは少なくとももうちょっと万能なホイール履かせると印象変わるのかなと思います。乗り心地に関してもタイヤ次第ですが、チューブレス運用すれば乗り心地は星4与えていいのかなと思います。あとはねユーザビリティですね。ユーザーに優しいかどうか、主に輪行とか、例えば室内で保管している人だったら、マンションだったら階段とか持ち上げなくちゃいけないんですけども、
そういうのも含めてやっぱり軽いバイクっていうのはとても人に優しいバイクだなと思っております。はい、スイートスポットは40までだと思います。40超えて45とかになってくるとやはり値段も別に安いバイクじゃないので他にも選択肢が出てしまいますね。なんでガシガシレースするのであればターマックとかマドンとかそういうバイクの方が巡航性能は高いのでそっちの方が選択肢は高いのかなと思います。逆にレースはそんな出ないんだけども軽さもそうだし加速感とか見た目も含めてねとにかくライドを楽しめるバイクとしてはね100点満点あげてもいいかなと思いました。スペシャがねそういう風に歌ってるだけあってなるほどいいじゃんと思いましたね。はい、総じて満足してます。このバイクはすごく長く乗ると思います。万が一ペイントに飽きたとしてもリペイントとかして、新しい感じにね多分してもいいのかなと思えるぐらいですねとてもいいバイクに出会えたなと思ってます。あと課題は僕の体がこのバイクに似合うようにシュッとした体になるように今年頑張っていこうかなと思ってます。はい、そんな感じでございます。今回は軽いロードバイクに乗って感じたいいところ悪いところいろいろ喋らせていただきました。是非参考にしてみてください。グッドボタンチャンネル登録よろしくお願いします。